やはり目を見張るものがあったというふうに捉えています。着実に行きました。攻守両面でアグレッシブさがあります黒川です。タフなシュートを沈めてきました。エンドワンイ・ヒョンジュン、バスケットカウントの形を作れるか、ただどこからでも点が取れるというところはあります。ここ最後はスリーポイントを狙ってくるサイドが競っていきますが、セカンドチャンスは作り続けるイ・ヒョンジュン、熊谷、イ・ヒョンジュン、スリーポイントがある選手、これ取りたいですね。熊谷は最後は馬場を使うか、いやイ・ヒョンジュンスリー立て続けいくのかどうか。来た、いいですね。もう一度形を作りたい長崎、イ・ヒョンジュン、このスリーは最大の武器。いいですね。